い、こんにちは、矢田部です。こんにちは、中村優斗です。今日は高いボール、高いボールが怖いっていうのと痛いっていうね、はい、あの悩みが多いから、それの改善っていうか、まあ対策だよね、をやっていこうと思います。まあ高いボールじゃあ俺投げてみて、中村さんにね投げるんだけど、みんな高いボール来たら避けちゃうっていうのはすごく多いんだけど、胸にこうやってきたね、今中村さん上手ね、こうやってきたね、今みたいな感じのが怖くてできないよ。じゃあももここね、もう一回ももっていう感じね、痛い、痛くない多分もうちょっと強いのやってもほらやってるよね。そうですね、普通にね。じゃあ俺が痛いの嫌なんだけど、痛いって言ったり怖いって言ってるこの悪い例やります。怖くないこれ悪い例。じゃあ胸、はい、はい、あーもう一回、もう一回胸いきます。胸、ああ、なるほど、分かるでしょ。分かってきました。はい、お願いします。胸いきます。こうだよね。はいはいはい、ほぼいきます。お願いします。お願いします。こんな感じだよね。分かりやすいです。もう一回いこうか。もう一回いきます。こんな感じ、はい、ここまでで分かったらまあバッチシだよね。いきなりもう答えいきましょう。あ、中村さんね、ここで胸トラップの時分かりやすいのが、軽く今ジャンプしたでしょ。どうも、ここもだよね。俺は立ったままでした。これで受けるとモノに来るのね。痛くないようにするためには軽くジャンプしてあげて打撃を散らすこと。ももも同じようなことを言えるかな。でももはね、もう一つ言えるのは、冬の肉まん熱々じゃん、はい、熱い肉まんこうやって持つらどうなる。なるほど、やけどするよね。やけどするじゃん。離すよね。もも見てて、ももパッと離すよね。胸パッとほら離すよね。だからここをしっかりともう跳ねてあげる、ね、ももをちょっと浮いてあげること。それだけで高いボールもね、サッカー選手やってるでしょこれ。もっと言ったらヘディングだって、高いボール、俺悪い日本やってみようか。ヘディングお願いします。上に来たキーパーからのこれと、これがちゃんとジャンプしたんじゃダメージ違うよね。もう一回ちょっとジャンプヘッド取っとこうかな。そうだな、じゃあ中村さんにもやってもらおう。いいね、はい、ほらもう安定感違うよね。胸トラップね、ボールと一緒に地球に降りてきてあげること、これ非常に重要ね。ももだったら一つ編集方法としては、キャッチね、あ、なるほど、まずこれで、はい、キャッチね、これで今ので落ちてくる。ああ、分かりやすいですね。一緒にってことですか。一緒に手を上げるでしょ。手を上げた時に、そうそうそう、一緒にで落ちてくる。上げて一緒に落ちてくるイメージ、やってみようか。はい、それがいわゆる10本ね。これで、あの、そうで、ずっとこのまま地面じゃないんだからね、痛さを受け止めないことね。骨の髄まで染みます。なのでね、高いボールが怖いとかね、痛いよっていうね、この場合はだいたい頑張っちゃう、頑張りすぎてので、まずは簡単にジャンプして触ってみるね、ジャンプしてももも触ってみる、頭も同じですね、ぜひやってみてくださいね。役立ったなと思ったら、はい、チャンネル登録お願いします。